はい、どうもこんばんは、小林隆史でございます。ですね、ついこの間、まあ、この動画でも、クラブハウスってアプリのね、話しましたよね。で、まあ、僕はAndroid の携帯を使っているので、まあ、アプリ使えないんで、まあ、あんま関係ない話だなぁと思ってね、そういう結論に至って、まあ、話は終わったんですが、よく考えたらですね、iPad を持っておりましたので、あ、これでできるんじゃんと思ってね、早速アプリをダウンロードしたんですよ。それで、なんかウェイティングリストみたいなのに入れとくと、まあ、誰かね、知り合いがもし招待してくれたら入れるかなと思ったら、早速招待してもらいましてね。で、やってみました。はい。で、まだまだ楽しみ方分かってない部分もたくさんあるんですけども、ただね、この間、こうパッとそのアプリを開いたら、あ、ちょうど知り合いが、あ、一人入っているルームがあるなと思って、ちょっと話でも聞いてみようかなと思って、スッと入ったらね、その子が、あ、高志さんだ、高志さんが来た来たみたいになってしまったので、あ、じゃあやっぱ入った方がいいかなと思って手を挙げて、そうするとルームで喋る方に入れてもらえたりするんですね。その主催している人っていうか、その中の人たちが、引き上げてくれたら喋れるようになるんでね。で、喋らせてもらったら、本当にね、ミュージカルの俳優さんとか、まあ、ピアニストの方とか、パフォーマーの方が集まっている、そういうルームでした。なんで、ミュージカルの、まあ、今後についてとかもそうなんですけど、そういうことをね、結構熱く、まあ、今の日本の現状だとか、ブロードウェイの状況だとか、これからどうしていくべきなんだろうかとかね、そういったことをね、結構熱く語ってるルームだったので、僕もちょっと、あ、面白いと思って結構熱が入ってですね、夜中まで喋ってしまいました。結局、前回の動画で喋ってた時には、まあでもあれなんじゃないかな、そのコロナでみんな結構、なんか喋りたいこと溜まっちゃって、どうにかこう、発信したいっていう、そういう欲求がすごい高まってるんじゃないかなってね、思ったりしていたんですが、実は、俺もすごい高まっていたという、いうことが判明いたしましたね。結局、なんだかんだダラダラと存在しながら、いろんな、もちろん知らない、ね、の世界の知らないことも聞けるっていうのもあるし、興味ある部分も重なってる部分が多いルームだったからっていうのはもちろんあるし、まあ、毎回毎回こんな風にね、なんかこう喋り同士、まあ喋り同士というか、どっぷり、はまれるかっていうのはよくわからないんですけど、でもまあ知り合いがいたこともあって、で、知らないいろんな内部の話とかね、まあなんかぶっちゃけた話とかもいろいろしたり聞いたりできたんで、そういう意味ではすごく収穫あったなと思ってね、結局、まあ周りの人が抱えてるだろうと想像してた以上に、僕も抱えていたという喋れないじゃないかという欲求を抱えていたということが分かりました。まあ例えば僕なんかこうやってね、その動画を作ったりして、まあ、言いたいことを喋ったりしてるじゃないかって言うけどね、それちょっと違うんですね。やっぱりね、人に聞いてもらうとか、人の話を聞くとか、人の意見がぶつかり合うとかっていうことって、あ、やっぱりなんか面白みがあるもんだなと改めて思いましたね。知らないことをね、これってどうなってんだろうねっていう話を聞くとか、そういうことももちろんそうだしね、夜中まで喋ってる間に、例えば、ニューヨークに在住の方が、こっちお昼だけどって言って参加してきたりとかいうこともあったり、あるいはそのミュージカル関係の人じゃないんだけど、よく外国のお客さんが、知り合いが多くて来るんだけど、その時に日本でどんなところに案内していいかみたいな時に、演劇とかってどうなのかとかね、そういった話もそうだし、まあ、海外からの視点で言うと、やっぱり日本の、まあ、舞台芸術とかのコンテンツって、その世界向けとかっていう風にあまりになってないんじゃないかっていう話とかね、で、外国人がこう来たら、じゃあどこにショーとか 見たいってなったら、どこに紹介するのって言ったら、結局あれじゃない、その、なんだろう、歌舞伎とか、お相撲さんとか、お相撲見に行くとか、なんか、あるいはそのアニメ系の何か、まあ、2.5 次元だとか、そういうのになっていっちゃうんじゃないかとかね、まあ、そういうこともそうだし、日本語でやってて、
その英語のサブタイトルというか字幕をつけて上演する作品とか舞台っていうのはもっとあった方がいいんじゃないかとか、なんかそういうあんまり今まであんまり考えてこなかったようなこととかもね、そういうのって海外の人とか、まあ今はねコロナですごく難しくなってるけど、例えばそういう人たちに対しては開かれてないんじゃないのっていう話とかね、まあ、日本はなんかそういうところって絶対あるはずだしとか、そういう意味でもまあもちろん勉強になったし、これからね、もっともっとそれを、まあ、演劇界なりそのミュージカル界なりを活性化していこうって思っている人たちが今具体的にどんなことをしたらいいとも考えてるのかとか、そういうのがやっぱり聞けるっていうのはね、いい場だなというふうに思ったりしました。まあこれからもそのなんか面白そうなところがあったらね、話聞きに行ってみたりとか、まあ参加できるようなら参加してみたりとかってこともね、しようかなと思ってるんですけどもね、最初に入ってどっぷりがっつり行き過ぎたんで、ちょっと休み休みにしようかなと思ってますが、溜まったものを吐き出すっていうこと、あるいは知らない人の知らない視点、あるいは外から見たらどう見えてるのかとかっていうことを聞くのも面白いもんだなと思いました。で、もちろんその使いこなしている人たちの中にはクラブハウスに入ったことで急にやっぱりそのなんていうのかな、普段知り合えないような人たちとの、まあ、交流を持てるようになったというメリットだとか、そうやって広がってますっていう、まあ積極的にやってればやってるほどなんでしょうけどね、広がってるよっていう意見も聞きましたし、どうやって楽しむのかの一端が分かったような気がしましたんで、まあぼちぼち使ってみたらいいかななんて思っているところでございます。まあクラブハウスね、まあその本当にこれ向き不向きあるのかなっていう気もやっぱりしますけど、ただ聞くだけっていう風な参加の仕方もまあ全然ありだなとも思うしね、まあ、僕がどんな風にこれから入っていくか関わっていくかっていうのはまだ全然わかりませんけども、まあぼちぼちで、たまに覗いて、まあ携帯がね僕入れないんで、本当になんか家とかでこういう iPad を使ってとかそういう時に限り、参加していく感じになるとは思うんだけどね、そんな風に楽しんでいこうかななんてクラブハウスについては思っております、ということでございました。それじゃあまたなんか面白い話が聞けたらね、ちょっといやーなんか面白かったよって話をしたりするかもしれませんけど、そんなわけでまたね、バイバイ。はい、というわけでチャンネル登録高評価などよろしくお願いします。あと投げ銭したくなったら概要欄の方にリンク貼ってありますのでよろしくお願いします。小林隆史でした。